ちは。こんにちは、はい、湯坂さん、はい、たった今、パドレスと、はい、ドジャースの試合が終わりました。大手がかかりました、はい、なんと逆大手、パドレスが6対5で勝って逆大手をかけました、はいはい、これ先に3勝した方が勝ちになるので、まあ、それ逆大手でなんないな、1勝1敗だから。あ、今そうか、先に一応ドジャースが勝ってたのでという意味だったんですけど、いやいや、そこに大手がかかってたんだったら勝って逆大手になるんだそこはそっか、タイに持っていったのパドレスで、そうそう、だからそこはタイに持っていって、これは逆大手になるんだよ。先に大手をかけたんだよ。もし次ドジャースが勝ったら逆大手になる。なるほどなる、失礼しました、はい、ということになりました、はいはい、今日も6対5、これもうね、はい、まあ、3回以降は両チーム点入らなかったんですけれども、はい、まあ、2回に、まあ、先行したのはもちろんドジャース一発が出てだったんですけれども、2回に一挙6点をパドレスが上げて、はい、でもうこれ6対1で決まったかなと思ったら、その裏3回、まあ、満塁ホームランも飛び出して6対5まで行ったんですけれども、あと1点及ばずと。スワレスすごいなスワレスな、今年の春先あったけど、そうですよね、本当に温厚でさ、はい、あんな出力出せるんだね、あの温厚で。いやすごいですよ、いや、2イニングまたぎでな、2イニングまたぎで投げたけど、やっぱ阪神にいたらあれは打てんよ。そりゃそうですよね、あれえぐいっていうようなボールを投げたりとかね、まあ、してたけども、まあ、大谷翔平と、はい、ダルビッシュ、はい、ね、もう対戦したけどな、その前の試合ありましたね。いや考えてたね、ダルビッシュ投手、あ、うん、1球だけだったな、スライダーが甘く入って、はい、フルスイングされたけどファールになったのが、うんうんうん、あのぐらいの球でやっぱ打つボールがなかなかなかったね、もう投げなかった。いろんな彼の反応を見ながら、うん、ちょっとタイミングずらしたりとかしながら、まあ、されてましたもんね。だ相対的には、うん、結構抜くボール、うんうん、大きな変化、はい、これを主体に投げたね、ダルビッシュ投手は、うん、だから、あ、やっぱり頭いいな、いやすごいですあれをやられると、うん、やっぱなかなか打てないよ。でインサイドにもなかなか見せない、はい、ね、これはね、やっぱ韓国でやった時の、うん、経験というか、はい、そういうのが多分ファールにはなってるんだけど、うん、あそこは絶対フルスイングができる場所だな。だからフルスイングなかなかできなかったもん、うん、大谷がさせなかったというかさ、はい、なんかその外に抜くという、はい、ね、外に遅く内に速いっていうのが一番打ちにくいんだよ。あ、そうなんですね、うん、だけど内を危険だからできるだけ見せないように、うんうんうん、それも低めにボールに誘っといて、はい、外の抜き玉で行ったら、さすがですね、あれやられると打てんだろうな。でダルビッシュの出力っていうのも大谷は知ってるから、はい、いつか絶対ここに来ると思って待ったら全く来なかったね、うんうん、だからまあそこら辺もやっぱこう洞察しながら、はい、待ってる場所だとか、うん、そういうのをこう投げながら見てたんだろうね。ですよね、賢いな。あとあの試合ちょっと8分間ぐらい中断がありましたけれども、はいはい、その中断もものともせずでしたね。いやもうそんなことよりもこの時間で何を考えるかっていうことに集中してたよね。そうですね、うん、そして今日の3戦目だったわけですけれども、はい、ちょっとこれ結構 SNS でも賛否両論出ているのが、はい、これ2回パドレスの攻撃なんですけれども、相手ピッチャー、ドジャースの方が、ビューラー、まだ1勝しかしていないシーズンで防御率5点台のピッチャーだったんですけれども、まずマチャドがセンターヒットで出ます。でランナー1塁にいます。で5番のメリルがこれファーストゴロ、はい、フリーマン取ったんですよ、うん、でフリーマン取ってセカンドに投げた時にマチャドが明らかに軌道を内側に走り、でボールが当たり、打球するんだよね。そうですそうです。これでアウトできず、ファーストとセカンド、はい、この真ん中にマチャドがいて、はい、まっすぐ走れば送球のラインがあったんだけど、はい、マチャドが消したよ、ね、途中から、はい、そうです。その背中に当たって、はい、まあ点々とする間に点が入ったという、はい、そこはまだ悪送球で、あ、悪送球、そうです、ランナー1、3塁、チャンスが広がった、ピンチが広がったということで、そうです、そうです。そこから一挙もう6点だったわけですけれども、賢いね、マチャドは、はい、でこれSNS でもなぜロバーツ監督はあれ抗議しないんだろう、あれ3フィートというのがあるので、あれはこうアウトになるんじゃないかとか、3フィートっていうのは基本的にタッチの、はい、そこなんですよね、うん、で
走者っていうのはどこ走ったっていいんだよ、別に、はい、3フィートとか特に、ね、ライトを経由してセカンド行ったっていいんだよ、いや極端な話、極端な話、あそうなんですね、マウンド行って走ったっていいんだよ別に、そんな決まってはないと、だけどそんだからまっすぐ走るでしょ、はい、だけどその中で軌道を変えるっていうのは全然ありなの、うん、だからあれロバース監督が抗議行かなかったのもそういうこと、いやそうだよ、そこにルールは明記されてないから、はい、ただしあのタッチプレーになった場合は3フィートっていうのは適用されるということで、そうそうそう、なので今あの SNS X では、はい、マチャダのアサドイス走塁と、賢いよ、うん、言われてますね、あれは、いや俺走塁コーチの時でも、はい、これがサードランナーで、うんうん、ラインがここにあるとするじゃん、はい、こう大きく出てキャッチャーからの牽制の時に内側走れって言ってた、ああそうなんですね、背中を向けろって、で野手がいるじゃない、はい、野手がどこに構えるか、うん、そこに走っていけ、そしたら背中に当たるからって、なるほど、だからマチャドもやっぱこうセカンドのショートのベースカバーどこにこう構えたかっていうのを一瞬見たと思う、うん、はい、そこに背中を入れてきたと思う、賢い、賢いよ、そうなんですね、そうだよ、まあ、そのぐらいのことしないとワールドシリーズ勝てないよ、あのそうですね、あのディビジョンシリーズ、そうですよね、勝ち抜けていけない、まあ、危険とかね、はい、あの故障につながる、可能性もあるから、はい、まあ、そういう走塁っていうのはなかなか出ない、できないけども、うん、はい、やっぱこういうシリーズになってくると、はい、やっぱ体を張るな、そうですね、でそこから一挙6点、このホームランも出たりしたので、はい、一挙6点ということで、でこの回で、相手 そのビューラーはマウンド降板なんですけど、もうベンチで大荒れでした、そりゃそうだ、もう叩きつけてすごかったです大荒れ、まあ、気持ちは分からんでもないけども、はい、まあ叩きつけてもな、うん、まあ、収まったのかな、あれどうなんですかね、ただもう6対1これで今日決まってしまうのかなと思いきや、はい、その裏で3回表、ね、大谷選手もバットを折りながら、ヒットで塁に出て、うん、でまあ、満塁を作るんですけれども、まあ、はい、満塁でヘルナンデス選手が、ホームランということで、うん、6対5 1点差まで迫ったんですよね、うん、よく荒れてるゲームっていうのはさ、はい、最初ね序盤ね、まあ、落ち着いてくるっていうし、はい、落ち着いてるゲームは5回以降から荒れ出すというね、はい、うん、まあ、そういう、まあ、波みたいなのがあるんだけども、はい、やっぱこういう結果になってくるとやっぱドジャースってピッチャーいないな、うん、あの苦しいな、故障者も出てるのでピッチャー、うん、苦しいなですね、あ、まあ、それとやっぱ大谷をよく研究してるな、各、そうですね、バッテリーというかピッチャー陣が、そうだな、うん、だから大谷もこうなんていうの、審判のストライクボールに対して、はい、まあ、ちょっと不満があるのかなっていうような気もするけど、うん、最後の打席とかそうですね、でも映像を見てるとストライクかなっていうような感じはするよね、うん、あそこは取ってるなっていうような感じはするし、はい、だから結構揺さぶられてんだよね、ああそうなんですね、だから外がパッと一瞬遠く見えたりだとか、はい、するようなこともあるだろうし、うん、やっぱねダルビッシュの2戦のあのノーヒットっていうのがちょっと大を引いてる可能性があるな、大谷選手、うん、そうなんですね、だから今日もホームラン出るかなとか期待はしてたんですけれども、うん、やっぱね影にねダルビッシュが他のピッチャーに言ってるって告げてるっていうことを考えると、うん、いやこういうボールで来るんじゃないかとか、はい、余計なことを考え出してるかもわからない、ね、大谷選手の方がですね、うん、まあ、性格的にはそうでもないとは思うけども、でもこういう大会だ、大会ってこういうシリーズだから、はい、まあ、そういう可能性もあるのかなっていうふうにはちょっと見てるけどね、そうですね、あとはこのやっぱりこの2チームの戦いっていうのがちょっと荒れ気味というか、まあライバルチームだからね結構あの論戦というか、マチャドも結構あの、うん、ね、あのダルビッシュ投手がエンジンで汚い言葉使ってましたみたいな感じで言うくらい、うん、今日も結構荒れてたので、で中でもちょっと心配なのが、ドジャースのロハス選手が途中ちょっとあの2回の時の守備で足ちょっとひねったのかなと、まあ怪我人が多いな、フリーマンもなんか捻挫してるな、んかフリーマンもみたいなんですよね、でマチャドはなんか膝が、あの最後バッターボックスでひね、膝ですかね、あれ大丈夫かなって、まあ、その後守備ついてるから、はい、ちょっとこうちょっとずれたみたいな、そんなはまったら痛くないとかさ、はい、まあ、そういう状態なのかなっていうふうには思うし、うん、だからまあちょっと怪我人が多くて、はい、ベストのメンバーで戦えないような状態になってるから、うん、ちょっとベストで戦ってほしいけど、うん、 でも羨ましいのは、はい、そのぐらい
なんか喧嘩越しで勝負をしてるっていうのを、うん、やっぱファンが見てて、はい、やっぱ楽しいと思うよ、うん、熱い試合ですよね。そうそう、やっぱそのぐらいのやっぱ試合になってこないと、うんうん、やっぱ勝負とは言えないというかさ。ですよね、うん、まあ楽しめるよねやっぱね。もう各チームが打ったりホームラン打ったらベンチで雄たけび上げる、その裏相手チームがホームラン打ったら雄たけび上げるっていう、もうその連続なので、もう現地にいるファンはたまらないでしょう ね、 そうね、見てて。でもね、ダルビッシュの目の配り方、うん、すごいね。目の配り方、いやもうベンチで応援はしてるんだけど、はい、やっぱねドジャースのベンチがどういう動きをしてるかっていうのはもう逐一チェックしてるね。今日の試合ですか。ああ、やっぱね、ああ頭いいな改めてやっぱね監督やってほしいよ。もうもちろんできる才能持ってますもんね。いや本人はできないって言ってた。いやでもそういうこと言われて目覚めたとは言ってたけどね。まあなあ、興奮しながらもうこう見てる目っていうのは何かを捉えてるね、なんか、うん、なんかそんな感じがする。やっぱねベンチに何か動きがあったら、はい、何か仕掛けてくるとか、うん、何か違うことをやってくるとすぐ分かったりとかするときあるんだよ、はい、そういうのは絶対彼は見逃さないな。それは例えば伝えたり選手に、まあ、そうだなしてるんですかね。そうだな、ピッチャーにちょっとこういうところ気をつけろよとか言えると思うよ、うん、あんな目配せしてたら。そうなんですね、うん、まあ、WBC の時もそうでしたからね。そうだな、うん、さあこれで、はい、まあ、大手をかけました、はい、でまた、パドレスの本拠地でやります。ただこれ今度ドジャース勝てば本拠地に戻ります。逆王手だから、はい、ここで逆王手ですね。すいません、ここで逆王手、逆王手で帰れるということ。そうです、帰れます。帰れるか。帰れるんです、これで。で山本由伸投手が出てくるんじゃないかと、最後までもつれた場合は。まあまあそりゃそうだろうね、はい、言っているので。まあ、やっぱりパドレス強いな。やっぱピッチャーがいいわ。ピッチャーもいいですね、うん、まあそれをよく打ち返してるけどね。そうなんですね、まあ、だけどやっぱこう1点足りないとかね、うん、まあ、そうなってくるけども、やっぱ打たれるな。これあの1戦目2戦目3戦目とパドレスのバッター陣本当打ちますね。打つな、うん、やっぱ首位打者いるしなあ、あれ確かにな。まあやっぱりいいバッター多いわ、うん、だからもう1戦目は点の取り合い、まあ、2戦目はちょっと一方的になってしまいましたけれども、この3戦目もう点の取り合いだったので。ああ、そうか。これ豊さん4戦目もやっぱりパドレスのバッター陣っていうのはある程度打ってきますかね、点入れてきますかね。まあ開き直るドジャースと、うんうん、やっぱこう進出決めたいっていう欲と、うんうんうん、ね、の戦いだから、まあよっぽどやっぱこうパドレスが打たないとドジャースに逆王手かけられると思うよ。そうなん、やっぱ開き直ってくるよ。もう負けたら終わりなんだから。そうですね、ということでもう思い切りやるしかないドジャースと、はい、やっぱこうパドレスは守るものがある、はい、そういう動きが出てくると、うん、ドジャースが有利だな、うん、次の対戦は、はい、まあ明日か、明日ですね、明日は対戦は有利だと思うけども、はい、それを跳ねのけたらもう簡単にいっちゃう。これ明日だからまあやっぱ選手点だな、うん、まず選手点、うん、がやっぱポイント握るかなっていうふうに思う。そういう意味でも明日大谷選手、豊さんはどういうふうに活躍するんじゃないかと予想してますか。活躍をするんであれば、うん、やっぱこう傾向として、うん、攻め方の傾向として、はい、やっぱ反対方向に打てるかどうかだな。反対逆方向、うん、はい、今日でもねセンター、うん、ショートの頭ちょっとセンター寄りには打ったんだけども、はい、やっぱあれを引きつけられてないんだよねまだ、うん、ということはインサイドが気になってるのかなっていうの気もするし、はい、だからあれを引きつけて反対方向に打ったら爆発しだすなまた、うん、と思う。注目は何打席目に、やっぱ1打席目にそれができると初回のその試合っていうのは入りがいいっていうことになるし、はい、ずっと期待を持てると思う、うん、だけどやっぱ1打席目にこうやられると外で、はい、やっぱそこからの修正になってくるから、はい、ちょっと時間かかるかもな。そうなんです。3打席目っていうことになるかもな。ああ、3打席目に、うん、まあ、ピッチャーにもよるけど、うん、でもやっぱ変えてくるしな、大谷になってくると。まあそうでしょうね、うん、相手もだから、まあ、そこら辺はちょっと難しいけども、うん、まあ、フォアボールでも貢献だからね。まあもちろんそうですよね、まあ、フォアボールで走れるしさ、はい、でツーベースっていうことを考えると、うん、
まあ、フォアボールでもいいなとは思うけどね。そうですね、うん、徹底してるわ、打たせないために。あ、大谷選手も徹底マークってことですか。いろいろこう試行錯誤させながら、うん、はい、あとはここまでのチームの対戦成績としては、まあ、防御率に関してもちょっとドジャースはピッチャー陣が、まあ、これはもう鼻から分かってたことだからな。やっぱ打ち返さなきゃいかんって言うけどさ、はい、やっぱスワレスまでにつながられるとやっぱ苦しいと思うよ、あのピッチャーは。もうそこまでそれも2イニング投げてこられたらさ、はい、これは苦しいと思うよ。そうですね、うん、そうかっていうことはもうそのまでの序盤の間でなんとか決着つけるぐらいのことしないと、うん、やっぱドジャースの場合は最後まで分からんからな、ピッチャーそうです、ね、っていうことを考えるとね、うん、だから、まあ、序盤にある程度の余裕を持って戦うだけの点がいるな。ですよね、まあ、明日は試合が日本時間これ10時8分、はい、試合プレイボールというふうになってます。刻んでんな、8分って8分ってこれでも現地時間と合わせるのに全部8分なんですよね。まあまあそうです、ね、4時8分、8時8分、まあ、これテレビ放送の関係でさ、はい、最初コマーシャル積んだりとか、うん、いろいろして8分から始まるんだろうな、うん、いろいろあるんでしょうね、向こうのスポンサーの問題も、大人の事情があるんで、ありますよね、はい。いやでもあの一戦でも長くねこの試合見てたいので、できればあの最終決戦まで行ってほしいなって。疲れるな毎日そうこうしてる間にね、クライマックスシリーズも日本は始まってくるので。でもさ、ダルビッシュのこう喜んでる姿を見ると、うん、ああ勝ったなとか思うし、うん、大谷が悔しがってると、うん、あーってあーと思うしさ、おいどっちを応援してるんだって、どっち勝ちゃいいんだっていうような感じだよな。っていうことはやっぱり日本人の活躍ってすごいんですよ、今メジャーで。今日なんかね、松井裕樹投手も抜かれてましたし、もちろん山本由伸投手も抜かれてましたし。でも俺はダルビッシュにお世話になってるしね。あ、まあ、まあまあそれはもう応援しないとなと、ね、パドレスにっていうね、松井裕樹投手もそうですよ。そうなんですよ、この YouTube に出てくださってるので、まあうん、まあでも日本の選手がな、はい、まあ、世界一になることは望んでるけどもね。そうですね、どっちが行ったとしてもやっぱり最後ね、あのに世界一になってほしいなっていうのありますね、まあ、まあ夢はダルビッシュが MVP を取ってくれることで、うん、であのリングをそう、ね、うん、つけるっていうことですよ ね、 そうだね、うん、で松井が横にいて一緒に喜んでるみたいな。ああ、それも見たいですね。確かに。まあね、うん。まあでも本当にダルビッシュは兄貴だな。いやなんか思いました。本当に日本人をこう包んでくれてるというかさ、うん、勇気を与えてくれてるというかさ、うん、まあ、なんかそんな感じがするな。ゆうたかさんの最後予想ではどっちが勝ち抜けそうですか。いや、パドレスだと思うよ。やっぱ投手力で。ああ、投手力。はい、まあバッティングっていうのはね。まあ、そういう日に近いと思うけど、はい、やっぱこうパドレスも打つし、うん、ドジャースもいいバッターいるしね、はい、いやだからあ最後決め手はやっぱ投手力かなっていうふうには思うけど、ね、うん、あとは明日のメンバーでね、ちょっとその怪我の、まあ、そうだな、うん、具合が気になるので、明日のスタメンっていうところも、まあ、気になりますね、まあ、そうだね、うん、まあ、もう一回ダルビッシュと大谷の戦い見たいけどね見たいけど日程的に無理ですね、まあ、日程的に無理かな日程的にあるとすると山本由伸投手と投げて大谷選手が打つっていう、まあ、そうだながギリギリかなっていうところですけど ね、まあ、ね、まあどっちが勝ったとしてもあのね行く進んでいくので、うん、日本人の率いるチームが、まあそうだな、はい、はい、あの明日も楽しみです、はい。